まあみたいな。もうなんか素のリグが見れるよね。まあ一番素ではある。スニーカー。スニーカー。ちょっと笑うね。エル読者の皆さん、こんにちは。萩原陸です。八木優生です。今日は美しい彼で知り合った僕たちがお互いをもっと知る、はい、ケミゲームをしたいと思います。いくつかの質問から、うん、まあ、2択で答えを選ぶだけです。2択ね。はい、シンプルなルールなんで、はい、早速スタートしていきましょう。ショー。ケミゲーム。ケミゲーム。せーの、愛嬌ポーズ。本当？うん。本当？いや。せーの、じゃん。いやこれ私クールとさ、うん、顔ってむずくない？いやしない。だいたいいーとかこういうの。ちょけた方がなんかまだギリ恥ずかしくない気がする。わかるわかる。逆にクールな決め顔。ちょっとクールな決め顔見せてもらっていいですか？いや。せーの。よくできるね。せーの。ちょっと笑うね。なっちゃう。クールな決め顔。これ面白いね。結果どっちもやるって。どっちもやる。リク。ですか。リクだよ。変わんなくないですか。逆だから。リクと平は。ユーセもだって全然違くない？確かに。逆も違う。あんな乙女だっけ？いやお前。誰がちょっとガサツな男よ。あんな乙女だっけ、もっとなんか肉って感じ。でも確かに俺も逆だね。確かに。まあ美しいという点ぐらいか。ありがとう。ノーギャップで言ってるのは。ありがとう。じゃあリクもノーギャップで言ってるのはね、まあ好きなものに対しての執着心かな。そうね、執着ものすごいからね。マジで一緒。ヒロにとっての気負いそうそうみたいな捉え方してます、うん、OK、せーの、掃除。いやこれね消去法。あなた料理消去法なのよ。なんでなんでなんで聞かせてよ。掃除か料理でしょ。うん、やだ掃除。掃除なぁ、もう掃除すぐサボっちゃうのよ。俺意外に好きなのよ。なるほどね。なんかじゃあもう任せる、それに関しては、うん、結構任せてほしいかも。料理はさ究極さ、うん、もう生きるためにさ食べなきゃダメだからさ、ただし追い込まれたらやるしかないじゃん。まあね、掃除ほんとね後回しにしちゃう。後でいいや後でいいや。うーん、そっか。逆に俺ご飯を後回しにするんじゃなくて頼んじゃうからさ。あーなるほど。そうか、作ってほしい。お人のが作るご飯が好き。あーまあ確かに自分のためにどっちかって人のためにかもね、うん、だから陸は俺のために作ってほしい。いいよ。いったな。いいよ。得意料理は？現状今。現状。キャベツの千切り。お前ふざけんなよ。せーの。話し合う。そうね、うん。ちょっとさ、感じ取ってほしい人もいるじゃん。はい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 。もうそうじゃなくて、なるべく感じ取ったり察知する努力はするけど、感じ取った瞬間に聞くね。俺だったらね。うん、やるほどって言っちゃった今。やるほど。猫おる。リクはなんて話を。いやまあでもどっちかとなればやっぱそのままいけないっていうのは正直ある、うん、やっぱその気になるとすごい気になるし、うん、なんかこう違和感あるままなんかこう気づかないふりしてとかも無理だし、うん、私察す能力低いので。いや低いでしょうね。あなたは低いよね。話し合いがマストだと思います多分、うん、だからリクと付き合う人は話し合いマストです。よろしくお願いします。Okay。 せーの、スモーキー。いやこれね迷った。今この瞬間は甘い方がいいかもしれない。ああなるほどね。どういう甘さがいいじゃん。今ちょっとおやつ食べたいから。砂糖の甘さ。なんかそういうのが欲しいかも。なるほどね。いやでもスモーキーなのも大好きなのよ。うん。いやでもこれむずいよね。そうね。だから俺も本当今この瞬間欲しいものを欲しい、ね。なるほど。せーの、一人で集中。なんで？いや基本ね人と見るの好きなのよ。俺も好き。でも本当に好きなスポーツは、うん、一人で見た方が安全だと思う。そうだね、そうだね。結構自分でもスポーツ見てる時が一番言葉汚い。あもう感情のブレがすごい。もうね何のストッパーもないから、わーとか言っちゃうのやっぱ。
まあみたいな、ま、なんか素のリクが見れるよね、まあ、一番素ではある。そうね、そうね、ほんと何のストッパーもないから、うん、あの周りのために一人で見た方がいいと思う友人とワイワイ喋ってると大事なシーンを見逃すシーンがなんか可能性があるんですよ。もう一人でも黙々ともうずっとこうスクリーンと向き合ってる方がなんか俺はいいかなと思っちゃいますね、うん、一つはサッカーですね、うん、僕もサッカー、バスケ、サッカー、僕はもうやっぱサッカーかな。バスケとかは逆にあまり見たことがなくて、あと格闘技ですね。あ、格闘技、せーの、スニーカー。おーおー、なんで直感、俺も直感、直感かもしれない。あと俺キャップあんま被んない。そうね、俺被ってるイメージがあんま分からなかったかもしれない、うん、なんかスニーカーでちょっと動きやすくてなんかシルエット可愛いやつがハマりそうだなと思った。そういえばさ、まだ俺お誕生日プレゼントあげてないじゃん。確かに。何が欲しい？スニーカー。スニーカー。リクは目、目です。アイ。理由はなんだろう、この黒豆のように黒々しくて丸くて、なんていうんだろう、吸い込まれそうな人。あ、見てるよ。皆さんよく見てください。お正月おせちを食べるときに必ず入ってると言っていいほど黒豆じゃねえよ。黒豆いやでもね、本当に魅力的な目ですよ。え、見せていただけるんですか？はい、筋肉を。腹筋。うわぁ、せーの、じゃん。もう基本この2つで成り立ってます。そうね、リクのやつは本当にこの2つしかマジ見ないかも。基本この2つ。俺は逆にこの2つ最多。これ使わないの？これ意外にこれ使わない。力こぶ、力こぶ使わないの？使わないね。遅れます。おいごめんなさい。ちょっとね、謝るときとかね、すいませんってときと、それ以外で何でもこれでいけます、うん、やったおはようおはようもそうだね、こうね、お疲れ、もう全部これでいけるんで、基本的にこの了解とかも全部これで確かにいけるんで、基本この2つで、うん、大丈夫だったとか、遅れますすいませんとか、謝るときとか、あと心配してるとき、はあ、うん、これでいかないと、ごめんなさい遅れます。いやいや悪気ないでしょこれもうにっこりしてる。ケミゲームでしたけど、うどうでしたか？なんか初めて僕やったんですけど、いやなんかシンプルに面白かったし、あとリクが料理か掃除かどっちが、ね、いいっていうの、料理を選んだのが俺はちょっと意外すぎた、うん、キャベツの千切りしかできないのに。消去法なんだ、消去法ここに来て意外な面を見せれたのが良かったかもしれない。うん、確かに確かに。そんな僕たちがダブル主演する、はい、劇場版美しい彼エターナルが東宝シネマズ日比谷ほか全国で公開されます。カメラマンのアシスタントとして働き始める平と、俳優として活躍し始める清井のその後の物語が描かれています。クライマックスには劇場版ならではのシーンもあるので必見です。ぜひ劇場でお会いしましょう。せーの、バイバイ。またね、またね。